ヤギくん、僕はフィリピンから来たカラバウと言います。ヤギくんの角と僕の角が似てるのでちょっと比べてみようよ。ヤギくん、僕の方が立派なんじゃない？僕はフィリピンで有名な水牛なんだ。カラバウって言います。この度、ヤギくんに会いに来ました。ヤギくん。君の角も立派なんだね。僕も角が立派で有名なんだ。ヤギくんみたいに舌は出てないけどね。ヤギくんペロペロくるんだ。仲良しになろうね、ヤギくん。父ちゃんたちは無事にフィリピンから帰ってきて、そうそう、ヤギくんバナナなくてごめんねって。だから僕が代わりにやってきたよ、ヤギくんに会いに。ヤギくん、君の角をちょっと歩いてみたいんだし。ヤギくん、ヤギくんの角は立派ですね。いい音。いい音、ヤギくん。僕は食べれないよ。おやつは今から母ちゃんからもらってね。ヤギくんのお顔をマッサージしてあげる。気持ちいいかな、ヤギくん。じゃあまた会いに来るね。